中の移動は大変危険です。両替や IC カードへのチャージがバス停での駐車中にお願いします。
帯電話はマナーモードに設定の上、通話はおやめください。また、優先席付近では電源をお切りください。皆様のご協力をお願いいたします。次、止まります。ご乗車ありがとうございます。お降りの際はバスが完全に止まり、ドアが開くまで座席にお座りのままお待ちください。
後のお客様は乗り継ぎ割引が適用となります。現金で乗り継ぎの方は乗り継ぎボタンを押し、整理券の投入後、大人330円、子供170円のお支払いの上、乗り継ぎ券をお取りください。IC カードのお客様は運賃箱の IC カードを読み取り時にお付けください。そのまま乗り継ぎができます。乗り継ぎ券の指定区間を乗り越す方は下車駅で停車を願います。走行中の移動は車線支援です。両替や IC カード